勇気、知恵、美、喜び、そして愛。少年は夢の殻を突き破る。トリトン、トリトン、私の声が聞こえますか？目を覚ますのです。少年の前を突き破って立ち上がりなさい。大いなる天空の風をたっぷりと受けるのです。倒れそうになっても、誰にも寄りかかってはいけません。地に足を張り、目を大きく開いて、天空を見上げるのです。トリトン、トリトン、見えますか、トリトン。あなたにはきっと見えるはずです。もう見えていますね。海に囲まれた青い星の雫。そう、あなたは覚えているはずです。遠い昔、あなたが生まれた遥か宇宙の果てにある私たちの神々の銀河を。ここでは見ない顔ね。どこの神殿から来たの？何か御用？あなた、お名前は何て言うの？何か御用？あなた、お名前は何て言うの？アポロンの剣を抜き取ることはできませんでした。アポロンの剣を抜き取ることはできませんでした。その優しい声はトリト、あなたですね。私は太陽の女神アポロンです。こんなに遠くまであなたを呼び寄せたことを許してください。でも、あなたしかこの神々の銀河を救える者はいないのです。剣による封印は解かれ、シュドラの復活が始まろうとしています。シュドラが復活すれば、この神々の銀河は愚か、宇宙までが消滅してしまうでしょう。そうなる前に、シュドラを封印しなければなりません。五本の女神の剣を集め、この世界に
海と太陽を取り戻すのです。お父様を亡くしたばかりのあなたに、このようなことをお願いするのが酷なことは分かっています。でも、あなたしかいないのです。トリト、女神の剣を集めなさい。あなたは。あなたがトリトンだったのね。トリトンはきっと地球のお母さんに似ているのね。私はセシリア。この太陽の神殿でアポロン様の身の回りの世話をしたり、太陽を掃除したりしていたの。今はアポロン様が石になってしまわれたからここにいるだけなんだけど。お父様のポセイドン様のことはとても残念だったわ。気さくでいい方だったのに、きっとあなたにとっても素敵なパパだったんでしょうね。辛いとは思うけど、頑張って女神の剣を集めてね。トリトン、あなた、レア様の石像に刺さっていた剣を抜こうとしたでしょう？あれ、ヒュドラを封じ込めていた剣の一つよ。女神アポロン様の剣なの。他にも四つの女神の剣が台座に収められていたんだけど、みんななくなっちゃったの。ババ様が水晶玉で占ってみたら、残りの四つの剣は他の神殿にあるっていうことだったんだけど。ババ様が水晶玉で占ってみたら、残りの四つの剣は他の神殿にあるっていうことだったんだけど。なのにお花が好きなんて珍しいんですね。ひょっとしてあなたがトリトンさん？私ファティって言います。毎日神殿にお花を運ぶ仕事をしているんです。少し前まではこの辺りはいっぱいお花が咲いていたんですけど、今は太陽がなくなってしまったから。あの悪魔のメデューサが復讐に来てからというもの、ずっと暗いどんよりした空ばかりなんです。せめてアポロン様が生き返ってくだされば太陽が戻って元通り明るくなるんですけど。ごめんなさい、暗い話をして。トリトンさんはどんなお花が好きなんですか？白百合？優しいんですね。私はタンポポが好きなんです。女神の剣は5本とも悪魔メデューサの手によって飛ばされてしまったんです。そのうち1本だけ、アポロン様の剣だけは中央神殿に残ったんですけど。
女神の剣は5本とも悪魔メデューサの手によって飛ばされてしまったんです。そのうち1本だけ、アポロン様の剣だけは中央神殿に残ったんですけど。これはこれは、トリトン様、遠いところからよくお越しになりました。私は庭師をしておりますアムスと申します。すっかり大きくなられましたな。トリトン様がまだ赤ん坊だった頃を思い出します。あの頃は天にも地にも海が満ちあふれ、太陽も輝いておったのですが、今はご覧の通り荒れ果てた姿に。せめてお父上のポセイドン様さえいらっしゃれば海も元通りになるのですが。女神の剣を引き抜くには、女神様の紋章が必要なのです。大昔、神々の女王クロノス様がヒュドラを封じ込めてお亡くなりになった後、心ない者に引き抜かれぬように五人の女神が紋章によって封印したのです。女神の剣を引き抜くには、女神様の紋章が必要なのです。大昔、神々の女王クロノス様がヒュドラを封じ込めてお亡くなりになった後、心ない者に引き抜かれぬように五人の女神が紋章によって封印したのです。豊かなるエーゲの海が天に落ちるとき、命の海は死の雫と化し、あらゆる命を石へと変える。光は消え、宇宙は暗黒に閉ざされるだろう。天と地の海の雫が落ちるまで。お前さんがトリトンだね。私はババって言うんだ。アポロン様のお話し相手をしていたんだ。お前さんはお母さんにだね。全然ポセイドン様に似ていないよ。体も細いし、本当にお前さんが海と太陽を元に戻してくれるのかね。あたしは宇宙の未来が心配だよ。女神の剣は五本集まって初めてヒュドラを封印できるんだ。一本でも足りなかったら意味がないんだ。女神の剣は五本集まって初めてヒュドラを封印できるんだ。一本でも足りなかったら意味がないんだ。丸い石を取りました。丸い石はすでに取っています。丸い石はすでに取っています。
女神の剣は5本集まっ。お前がトリトンだな。おとなしそうな顔しやがって、なんとかしろよ。お前んとこののんべえ親父のせいで海が消えちまったじゃねえか。これじゃあ海辺でガールハントもできねえぜ。何？僕がやったんじゃない？バカ野郎！親父の責任は子供の責任。尻拭いはてめえがするのが上等ってもんだろうが。他の神殿に行きたきゃリンゴを探すことだな。リンゴがねえとワープホールが開かねえんだ。リンゴっつってもな、あの赤いリンゴじゃねえぞ。ハイテクが詰まった金属製の特殊なリンゴなんだ。ワープホール以外によその神殿に行く方法？行きたいのなら別に神殿の外から行っても構わねえが、その代わり石になっても俺は知らないぜ。お前の親父のせいでお外は怖いシャボン玉がぷかぷか浮かんでるんだよ。死の雫ってやつがな。ちょっとでもシャボン玉に触れたら即石像に変身だ。もしトイレの最中にシャボン玉に当たってみろ、永遠にこの銀河の笑い者だぜ。ワープホール以外によその神殿に行く方法？行きたいのなら別に神殿の外から行っても構わねえが、その代わり石になっても俺は知らないぜ。お前の親父のせいでお外